頑張って巻き棚作りからだよ。よいしょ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 。日本語と英語の説明書が1枚ずつ。A と B 合計4本 A と B A と B。9番ができた。10番。
個作ります。よいしょ。オッケー。
チャンネル登録よろしくね。See you!